本日の列車の特徴が遅れまして申し訳ございません。列車発車までしばらくお待ちください。お気をつけください。特急両号36号浅草行きです。停車駅は足利市、館林、羽生。4番線の浅草です。この電車は乗車券のほかに特急券が必要です。戻り間違いのないようお気をつけください。山瀬から6号の先の浅草に発車いたします。お乗り間違いのないようお気をつけください。特急両方号をご利用いただきましてありがとうございます。